ございます。建築起業家の斉藤俊一です。空間デザインを中心に奄美大島で古民家ホテルを運営したり、コンテナ特許を取って建築を作ったり、集客とデザインの研究をする飲食店デザイン研究所の運営をしています。この放送では最前線で働く建築家やインテリアデザイナーのリアルな設計現場での学びを共有していきます。実務に直結する情報を提供できるように心がけていきます。で、今日なんですけど、図面を描くことと設計をすることは全く違うよという CAD ソフトが便利になったことで頭を使わなくなった時代というテーマでお話ししたいと思います。先日ですね、あるプロジェクトの図面をちょっと見ていたんですよね。でするとね、洗面台の高さがなぜか950というミリですね。異様に高い設定の図面になっていたんです。通常洗面台であれば750から850くらいなんですけど、なんでこんな図面になっちゃったんだろうなってちょっと考えてみることにしたんです。で、それをよく考えてみると、これってもしかしたら技術の進歩によるルール変更から起きたかもしれないなって思ったんですね。一言で言っちゃうと、図面を描いてるだけであって設計しなかっただけじゃんみたいなことになるんですけれども、そもそもどういうことかちょっと考えながら説明してみますね。そもそも今は 3D で立ち上がった CG を見ながら寸法をちょっと測って図面を描けちゃったりする時代なんですよね。これってとっても分かりやすくて便利なんです。昔なら頭でイメージして想像して図面を描いたものなんですけど、平面的な図面は平面図や断面図など整合性を取ることって結構昔って難しかったわけなんです。それが意外と簡単になったと思うんですよね。そもそも家具図ってどういうふうに書いてるのかって説明しないと分かんないですよね。家具図って家具を上から見た平面図であったり、平面方向で輪切りにしてね、断面にしてる図面っていうのがあって、平断面図みたいな形ですよね。で、正面から見て、正面の見た目の正面図であったり、側面から見た側面図、右とか左とかですよね。で、縦にズバッと切った断面図ですよね。そしてその他に、小サイズ、例えば取っ手とかの収まりだったり、間接照明を入れるんだったら間接照明を入れる収まりだったり、作る上で今最初に言った図面では表現できないことを書く小サイズっていうのがあるんですけれども、それ全部で家具1個が出来上がるわけです。なのでそれぞれのこの平面的なね、立体的じゃない平面的な図面は1個のものを示しているので、それぞれの図面の整合性を取らないといけないわけですよね。こっちから見たらこういう図面かとか、あっちから見たらこんな図面かみたいな、いろんな方向から見てちゃんと一つの家具ができているのかっていうこと自体をチェックすることを整合性を取るみたいなことを言ってるんですけど、この難易度が意外と高かったわけです。でも今の時代は立体的 CG で立体的に見ることができるので、その整合性の違いっていうのはなかなか生まれづらくてですね、そもそもその図面、その CG を図面化まですぐできるようになっちゃったんで、自動化されちゃったので、その整合性の問題はなくなったんですけど、
今回は多分その自動化についての問題点なんじゃないかなって思うんですよね。どういったことかっていうと、図面を描くときに今までは整合性だけではなく使い勝手や作り方も含めていろんなことを考える時間があったんです。図面を描きながらたくさんの図面を描いているわけですから、いろんな方向から見て考えてたわけなんですよね。それは実際のスケールでね、スケールっていうのはメジャーなんですけど、その洗面台の高さってどのぐらいが使いやすいのかなとか、洗面器の大きさがちゃんとその家具のその台の上に乗っけられるのかなとか、水が出てくる水洗金物がちゃんとその水がちゃんと洗面器の中に入るのかなとか、いろいろと考えながら図面を描いていたわけですよね。でも図面を描くという行為が自動化されちゃったことによってその時間がスパッと奪われちゃったんですよね。その前段階にそうなるとCG を作る時に多分考えなきゃいけないことになったってことなんです。これが時代の変更、ルール変更かなと思ったんですよね。今回の事例で言うと多分2つの要因があったと思うんです。1つ目が CG を描く人と図面を描いた人っていうのがまず異なっているってことなんです。2つ目は時間軸の違いなんですね。 CG を描いている時点では洗面器の種類が決まってなかったんですよ。お客様にイメージをまずは伝えていいですねってなった段階で、じゃあその、見た目の洗面器を作ろうとか既製品何か使おうとかってなるので、それの時間軸、図面を描く段階で、洗面器の寸法とかが決まったので CG を作っている段階ではちゃんと考えられなかったわけですよね。そして図面を描くときに CG を見てそのまま図面化されちゃうと、要は誰も設計してなかったみたいな、検討してなかったっていう状態になって図面化されて、現場の方に渡されちゃったという問題だったんですね。ここまでで分かりますよね。図面を描くことっていうことと設計することって全く違うっていうの分かりましたかね。 CAD や CG ソフトが使えても設計ができない人が増えているっていうのはこの辺りが結構混同しちゃってるからかもしれないんですよね。知らないからか。ソフトの使い方を学校で学んだとしてもですよ、その時に洗面台自体の使い勝手や作り方といったことを一緒に学ばなければ設計することはできないってわけなんです。じゃあね、物の使い方や物の作り方ですね、ごめんなさい、作り方や使い勝手を学ぶにはどうしたらいいのかっていうと、やっぱり作ってる現場を見ちゃった方が早いってことになりますよね。教科書見てても本見てたりネットの画像を見てたり、すごい詳しいネットの画像を見たら分かんないんですけど、学校で机上の空論を学んでいるよりも全てが見えるわけじゃないので、あと作ってる人のお話も聞けたりするわけでもないので、作ってる途中や作ってる過程を実際に見に行っちゃった方が頭入ってきやすいですよね。なんで、その辺の話をし始めると長くなっちゃうんで、また別の機会にお話ししますね。今日は図面を描くことと設計することは全く違うよねっていうことで、その上で CAD ソフトが自動的に図面を変えちゃうから CG を作るときに設計をすべきなんですよというお話でした。
今まで設計をやってきた人もこの設計のルールの設計の考え方のルール変更についてこないと時代についていけなくなっちゃうかもしれないねっていう話でした。実務で学べるインテリアデザインの学校隠れ家では、最前線で働く建築家やインテリアデザイナーのリアルな設計現場での学びを LINE グループで毎日共有しています。今日のお話で疑問に思ったり実際のやり方を知りたい方は一度覗いてみてください。それでは今日しかない大切な時間を、全力で楽しみましょう。建築起業家の斉藤俊一でした。ではまた。